はい、皆さんこんにちは。小山翔平ベースボールチャンネルです。今日はですね、ジャイアンツの月間総チェックをさせていただこうかなというふうに思っております。長々、話すのはね、皆さん聞いてても鬱陶しいと思うので、先結論言っときます。はい、まあ、チームのね、打率、まあ、チームの指標がですね、打率は上がってますと。で、防御率も残念ながら上がってしまってる。で、ホームランは逆に下がってしまってるっていうのがあるので、非常に、まあその、率としてはね、なかなかずっと打てない時期があって、点が取れてないっていうのがあったんだけど、ここ最近で言うとね、特に6月入ってからは打率は上がってると。ただホームランはあまり、出てないと。ただ、打ってるんだけども、点数がなかなか入ってないっていうのがあって、まあ、防御率もね、上がっちゃってるんで、そういったところで負けが、混んでるんじゃないかなっていうふうな、ところがね、あると僕は、感じました。はい、じゃあちょっとね、データを見ていきたいと思うんですけども、まあ、3月、4月、5月、6月、まあ、6月はまだ、今現状10日というところがあるんで、まあ、大体、月の3分の1が、過ぎたというところですから、まあ、大体この成績の3倍をしたら、その、月のね、成績になるんじゃないかなっていうふうに思ってますと。で、3月、4月、まあ、13勝12敗、3引き分け。で、5月が13勝10敗、1分け。で、現状6月、まあ、10日までの、成績ですけども、3勝5敗で0引き分け。で、まあ、勝率に関して言うと、まあ、3月、4月が、520、5割2分ね。で、5月が、5割6分5厘。で、勝率ね、6月が3割7分5厘というふうになってます。まあちょっとね、6月に関してはちょっと負けが混んでるというところがありますけども、まあ現状ね、まだ交流戦2カードありますし、まあ、試合数もまだあるというところで、まあ現状ね、負けが混んでますけども、ここからね、巻き返しは可能ではないかなっていうふうに思ってますと。で、まあ非常にね、まあ貯金が1で、3で、まあここはまだわからないですけども、まあ5月がね、貯金3作れて、非常に良かったというところがありましたと。で、得点に関してもですね、3月4月が70点、5月が54点、で、6月が39点というところで、まあ、6月まだ10日しか進んでないんですけども、まあ、39点というところで、まだ意外と取れてるんじゃないかなっていう感じは、ね、ここと比較するとありますと。で、失点に関しても、まあ、69点、で、57点、で、26点というところで、少し失点に関しては、まあ、多くなってきてるんじゃないかなっていうふうにありますと。で、打率、2割2分7厘。で、2割3分。で、2割5分9厘。先ほど言ったように、まあ、6月に関しては、打率が2割5分9厘っていうところで、まあ、5月に関してね、貯金3作った、5月ですけども、それよりも、まあ、2分9厘、高くなってると。で、逆にですね、防御率が、まあ、3月、4月が、2.33。で、防御率、5月が 2.19。で、6月に関しては 3.27 というところで、まあ、後で見ていくんですけども、少し、中継ぎのね、防御率が上がってるっていうところがあるんじゃないかなというふうに思います。で、最後ホームランですけども、ホームランが3月、4月が11本。で、5月が12本。で、6月が2本というところで、まあこのままいったらまあ3倍したらまあ6本ぐらいにしかならないという計算になるんで、ちょっとね、ホームランというところが少なくなってきてるっていうのが、まあ得点力というかね、勝ててない原因にも当てはまってくるんじゃないかなというふうに思ってます。で、まあ先ほど言いましたように、まあ先発と救援陣というところをまあちょっと見ていきたいと思うんですけども、まあ3月、4月、5月、6月というところでね、先発陣ね、全部2点台をキープしてまして、非常にいい、防御率を誇ってるんですよ。ただ、ちょっと救援陣がね、防御率落ちてきてまして、3月4月 2.42、で、5月がすごく良くて 1.59、で、6月がですね、なんと 4.09 というところで、1.59 から 4.09 までね、6月上がってしまってるというところがありますと。で、個別に見ていくと、結構高梨投手とか、大江投手とか、主に左ピッチャーで、ワンポイントとかで、ね、出てくるようなピッチャーが、結構、防御率が上がってるなっていう傾向があるので、その影響で、上がってるんじゃないかな。まあ、試合数もまだね、少ないというところがありますから、そういったところで上がってるんじゃないかなっていうふうに思ってますと。で、まあ、ホームランが、なかなか出てないよというお話でしたけども、やはり、まあ、その、まあ、ホームランをね、
まあ、打てる打者がちゃんと打ててないっていうのはもちろん一番あると思いますと。で、まあ、今年、まあ、ボールの影響とかいろいろ言われてまして、まあ、現状、その、全体としてね、リーグ全体として、まあ、日本のプロ野球全体としてホームラン数は、少ない傾向になりますと。で、安倍監督はですね、まあ、当初、開幕当初、なんかバントを非常にこう、多用したりとか、まあ、いろいろ、まあ、スモールベースボール野球みたいな、あ、スモールベースボールか、スモールベースボールを、まあ、打ち出してましたけども、結構それっていうのは、今年のね、まあ、ボールが飛ばないと言われているような野球に、おいて言えばですね、非常にまあ、結構効果的な作戦じゃないかなっていうふうにも僕、ちょっとね、感じ始めておりまして、まあ、それはね、まあ、点をね、ホームランで、まあ、東京ドームでバンバン打てるんだったら、ホームラン打てるんだったら、まあ、そういう野球をしてってもね、いいのかなっていうふうには思うんだけど、やはり、まあ、そういう打者もね、去年と比べたら、まあ、少なくなってるっていうのもあるし、まあ、若いね、フレッシュな選手が多いっていうところで、まあ、なかなかそんなに何本も何本もホームラン打てないっていうのがあるんで、どっちかというと、じゃあ走れる選手であったりとか、ちゃんと得点圏で打ってくれるような、打者に、チャンスとして回していくっていうところを、作ってるね、安倍野球は、意外と、このボールが飛ばないという、言われてるような野球というか、今年の、まあ、傾向にね、結構、沿ってやってるというか、結構、まあ、ね、いい、まあ、結果ね、まあ、3位にも今いますし、意外と、いい作戦じゃないのかなとも思ってますと。まあ、そのね、課題はたくさんありますけども、それはね、打者がもっと打てた方がいいんだけど、うん。まあ、安倍野球の、まあ、真髄というか、一番、根底にあるのは、やはり、投手力というところと、まあね、内野の特に守備っていうのは、すごく鉄壁っていうのがありますから、エラー数もね、一番少ないかなっていうのがありますから、そこの二つが、いいからね、まだ持ってるというかね、点数が取れないんだけど、ピッチャー、特に中継ぎ陣で抑えて、で、まあ、特にね、内野の守備、鉄壁ですよね、坂本、まあ、今、門脇選手あんま出てないんですけども、まあ、伊豆口、門脇、吉川、岡本とかね、あの辺のこの4人でね、しっかり守ってると、まあ、キャッチャーももちろんそうですけども、そういったところで、まあ、非常に、ピッチャー、特に救援陣たちと、守備というところで、持ってる野球じゃないかなっていうふうに思いますと。で、まあ、個々の成績ちょっと見ていきますけども、まあ、主な選手ね、特に調子がいい打者で言ったら、まあ皆さんもわかると思うんですけども、丸選手ね、ヘルナンデス選手。まあ率見ていくとね、まあ8試合、まあ今季というか、6月8試合出ておりまして、全試合出ておりまして、丸さんに関しては3割7分5厘、5打点。で、ヘルナンデス選手に関しては、まあ3割6分4厘、で、1ホームランで6打点というところで、非常にね、この二人はすごくハッスルしてますと。非常に打者というか、巨人のバッター陣をすごく牽引してるというところがあるんだけども、先ほどというか、この間の、まあ、試合解説でも言わせていただいたんだけど、やっぱり今、クリーンアップを打ってる、まあ、吉川、岡本、坂本がなかなか打ててないというところありますと。で、まあ、吉川選手の成績から見ていきますと、まあ、8試合出ておりまして、6月打率ね、2割2分6厘、3打点。で、岡本選手が打率2割、0ホームラン、6打点。で、坂本選手が、2割7分8厘、3打点というところで、意外と坂本さんは打ってるんやなっていうふうに感じました。だから坂本さんあんまり打ってないイメージはあったんですけど、やっぱり、意外とね、まあ、6月打率ですけども、2割7分8厘打ってるんで、まあ、ちょっとチャンスの場面ではね、凡退が、ちょっと多い感じがするんで、ちょっとね、打ってないような印象はあるんですが、まあ、2割7分8厘打ってるんでね。そこはね、いいのかなというふうに思います。やっぱり岡本選手ですよね。やっぱりこの3番、4番、5番の打率見てても、まあやはり一番低い2割っていうのがあるし、ホームランもまだ0っていうところがあるんでね。この間の、オリックスの最終打席かな。3戦目の一番最終打席にセンターライナー打ったんですけど、まあ、その打球っていうのはね、ここ最近で多分一番いい打球だったなっていう感じはするんで、もしかしたら明日のね、楽天戦かな、ビジターになりますけども、そこからね、もしかしたら、状態が上がってくるとか、そういったこともあるかもしれないですけども、やっぱり、アウトになっても、やはり、まずはね、いい形というか、いい内容の打撃を続けていかないと、やはり調子も上がってこないと思うので、まあ、それはね、吉川選手であったりとか、まあ、坂本選手、岡本選手、全員にいい、当てはまる、まあ、その他の選手もそうですけども、当てはまることだと思うんですが、やはりね、まあ、結果っていうのは、まあ、相手の守備もそうだし、まあ、相手ピッチャーもそうだし、いろいろ、要因がたくさんあるけども、きっちり芯に当てて、いい打球を打っていくとかっていうのは、まあ、自分のね、
なんていうの、自分次第になってきますから、そういった打撃を続けていくことによって結果的にヒットが増えたりとかホームランが増えていくっていう流れだと僕は思ってますんで、そういった打撃っていうのを特にね、この3番4番5番っていうところ、まあ丸さんであったりとかヘルナンデス選手は非常にいい状態をキープできてますから、このね、この3人がね打っていければもっとね点が入ると思うし、今現状ね、先ほど言ったように救援陣がちょっと防御率上がってきてますと、それは絶対体力もあるだろうし、暑さもあってくるだろうから、まあ、これはね、前々から言ってましたけども、予想できたことなんでね。そこを打者たちがどんだけ、こう、貢献していくかというかね、助けていけるかっていうのが、これから鍵になっていくかなというふうに思うので、ぜひね、まあ、チーム打率を見ると、まあ上がってるんだけども、やはりホームランは下がってるとか、防御率は上がってるというところがあるんで、まあピッチャーたちはね、これまで頑張ってくれてるっていうところがあるんで、次は打者たちがね、どんだけ貢献できるかっていうところに、かかってるんじゃないかなというふうに僕は思っております。はい、そんな感じでですね、今日はですね、まあ月間総チェックというところで、まあお話していきました。まあやはり、まあきっちりね、まあなんやかんや言いながら貯金をね、一つと三つ作れてるというのがあるので、まあね、この6月、ちょっとね、あんまり良くないかもしれないんですけども、なんとか粘ってね、五分五分ぐらいには行ってもらいたいなというふうに思うので、うん。だからね、悪い月をなるべく五分で終えることによって、いい月にね、貯金というか、を作れてって、結果的に、終わった時に貯金で終われるっていうのがあると思うので、悪い時はどんだけね、五分で、いけるかっていうところが、シーズン戦ってくる中で、すごく大きい。と僕は思っておりますので、ぜひね、これからの、明日からのね、ジャイアンツ、戦い方、応援もしていきたいなというふうに思っております。はい、そんな感じで今日は終わってきます。いつもありがとうございます。これからもどうぞよろしくお願いします。そんな感じで今日は終わってきます。じゃあね、バイバイ。